Thank you.
Yeah. Now, as usual, we will begin with roll call. Who have we here? Smokey? Present, teacher. Herbie? Here, teacher. Mila? I'm a teacher. Good. Now, I want us to think about what we did over the holidays. Teacher. Yes. I learned about family needs, teacher. Oh. Where they use land I never used to use before and grow something that earned plenty of money, teacher. Oh? Something called... Smokey? I was learning about the said things still in a teacher. I tried some studies still in a teacher. Before I walk my book, you see, teacher, I get a piece of paper, you know. And I build one skip and take a whiff. I build one skip and take a whiff. I roll a little skip and take a whiff. Smokey? I roll a little skip and take a whiff. Take a whiff off of the sensimilia. Smokey? I whiff off of the sensimilia. Mila? Yes, teacher? Tell. Well, teacher, over the holidays, teacher, I have been studying about music, teacher. Yes. So, teacher, give me some rhythm, let me dance. A long, long time in the field, so nice. Rhythm, teacher. Oh? Rhythm with music, teacher. Oh? Teacher, I get to understand, you know, that the same thing here what Smokey them talking about, teacher. Yes. Go well with music, teacher. Teacher, that makes sense. And teacher, I see this thing does make you feel. I feel so high. I'm feeling high. You don't believe me, teacher? Sit here, teacher, take one little drop. Roll a little slip and take a whiff. Bow! Roll a little slip and take a whiff. What is this class coming to? Rulli, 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 bow! Rulli, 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 bow! Teacher. Yes. I tell you, teacher, you have to believe. Because, teacher, hey, brother man, hey, what I say, I give out some of you. Mila, what are you talking about? It makes sense, teacher. It really makes sense. I see friends shaking hands.
them grow, they learn more than I'll ever know. And I think to myself, what a wonderful. Think to myself, what a wonderful world. And I think to myself, what a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, what a wonderful world. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, do-be-dum-doo-doo.
非常にタイムリーだね。
お疲れ様、文吾ありがとう。お疲れ様です。めちゃくちゃ良かったです。ありがとうございます。いや感動しちゃいました俺。いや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 、もうみんなにもアイアンドアイ的に紹介したい DJ の一人文吾を紹介したいと思うんですけど、文吾は僕と同い年、1998年生まれ、合ってるよね、はい、そう早生まれだよ、早生まれ、早生まれだよ、1998年の早生まれで、フラットトップってクルーに所属してて、はい、でレギュラーでボノボとトンネルでパーティーやってる、そうです、文吾くんです、よろしくお願いします。まあ、ちょっと俺個人的に聞きたいことでちょっと話していこうかなと思うんだけど、文吾は生まれどこ？生まれは東京で、ずっと、うん、世田谷、東京の世田谷三宿とか、あ、なるほどね、池尻、あの辺です。池尻生まれで、そう。でどんな子供だったんですか、文吾は？いや気になんない、幼少期、子供の頃、本当に子供の頃ですか？うんうん、ちっちゃい頃の記憶。ちっちゃい頃。いや結構こう。ちっちゃい頃っていうか、まあちょっとこう思春期ぐらいまで。あ、尖ってましたね。あ、尖ってたんだ。だいぶ尖ってたと思う。あ、意外だね。なんかこう小学校の中とかで、うんうんうん、同級生の中で、うんうん、ちょっとなんか特別だと思ってて自分のことを。ああ、なるほど。それで結構こう、うんうん、プライドが高かったんで。はいはいはい。そう思ってた分、めちゃめちゃいろいろ頑張るみたいな。うんうん、あ、そのプライドを自分で高めてる分。いろいろスキルを伸ばすみたいな。そうなのかな。意図的ではないか。そう、なんかこう、うん、そういう子供だったし、ね、そっからなんか音楽にハマるきっかけみたいなのはどういうタイミングだったの？もともと物心ついた時から、うんうんうん、おばあちゃんが、うんうんうん、バイオリニストやってたから、うんうん、それの影響で、あ、ずっとバイオリンをやってて、はいはいはい、小学生までやっててバイオリンを。あ、じゃあもう結構物心ついた時から音楽を鳴らしてたみたいな。そう、でもまあクラシック、クラシックで、ばあちゃんち行くとグランドピアノあって、はいはい、レコードいっぱいあって、なるほどね、でバイオリン教わるみたいな環境で。あ、なるほど。でも全然その時は好きじゃなくって、うんうんうん、無理やりやらされてた感はあって、はいはいはい、なるほどね、本当にこう自分でいろいろ聴こうと思って、うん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 、ハマり始めたのはなんか中学生ぐらいになって、うんうんうん、ざっくりその当時の洋楽みたいな、はいはい、あ、なるほどね、くくり、はいはい、聴き始めて、みんながこう日本の音楽を聴いてて、うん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 、いや俺はみたいな、うんうんうん、ちょっと違うみたいな、あ、なるほどね、そういう感じのスタンスで。そっからでも DJ になるのは結構後、DJ になるのは19とかなんで。あ、19歳だ。大学入った時に先輩が、なんかすごいおしゃれな先輩が大学にいて、その人に声かけて仲良くなろうと思って話したら、文吾の方から、そう、って紹介してもらって、そしたらその人が実は夜 DJ やっててみたいな、渋谷で DJ してるからおいでよみたいな感じで、そう、それでこう、それでスタートしたんだ。それでスタートした。結構じゃあやっぱいいタイミングだね。いいタイミング。大学生のこの時間があるタイミング。いやもう、まあ、忙しいところもあると思うけど、うん、そのタイミングで DJ 始めて。でもうそっからもう。じゃあ10年ぐらい経ってることになる。いやいやいや、そんな。だって17、8、19、10、あ、19、10年経たないぐらいか。8年ぐらいかな。うんうんうん。意外とやってる。やってるね。意外とやってるね。やってるね。その中でなんかこう影響を受けた DJ とか、そう、なんか好きなパーティーとかってなんか。まあ言える範囲でいいと思うんだけど。いや本当に、うん、まず一番最初に好きになった DJ は、うんうんうん、アメリカのセオパリッシュって DJ が好きになって。あ、海外の DJ か。海外、アメリカの DJ で、そっからどういう DJ？ なんかこうジャズだった、ハウスがメインなんだけど、途中でジャズだったりソウルだったりファンクだったりレゲエだったり、はいはい、ヒップホップだったりを、もうオールジャンル、もうなんか魂でかけるみたいな DJ がいて、もうそれが好きになって。なるほどね。でそっからでも途中で日本の、うん、まあもちろん日本で遊んでるから、そうだね、そうだね、日本の DJ でめちゃめちゃ食らった人がいて、うんうん、その人が DJ コノマークっていう、うん、マサさん、なるほど、に初めてあの人の DJ を聞いた時に、なるほど、ね、衝撃を受けて。でもそうですね、それが二十歳とか21とかなんか、うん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 、そっからまあさらにこういろいろ刺激は受けて、うんうんうん、今はこうボノボ、うんうんうん、ボノボってところはすごい自分の中で大きな意味を持ってて。なるほど。あの音響だったり、店の作り方だったり、うんうんうん、でオーナーの生さんの、うんうんうん、こう
考え方とか、あもう全てに結構賛同して、聖さんとあと矢部正さんって人と一緒にパーティーやってるんですけど、うんうんうん、なるほど、それがさっき言ってたボノボのレギュラーで、なるほどね、いや それちょっと行かないとダメっすね、俺行きます、水曜日なんですけど、水曜日、あのたまに何回か来たことあるんです、水曜日の水曜日の第3水曜日にやってる、ね、We need パーティーね、それはちょっとあの僕行きます、チェックちゃんと行きます、チェックお願いします、なるほどね、そんな感じで、ね、そのちょっと長くなっちゃうかもね、10分だもんね、いや長くなっちゃう、今どんぐらいなんだろ う、じゃあしゃべれる、でもこんなもんか、6分ぐらいか、まだ、まだ6分ぐらい、そっかそっか、じゃあその文語、このマークさんも俺すげえ文語から話聞いててまだ僕見たことないんですけど、うんうんうん、ちょっと行きたいなと思うんですけど、その文語の中でかっこいい DJ の定義みたいな、まだ見つかってるかどうかなんて、まあ俺が言うのもあれだけど、そのなんか今段階での定義みたいな、ざっくりあったりするのかなと思って、いや結構シンプルに考えてて、うんうんうん、かっこいい DJ とはみたいな思った時に、うん、やっぱりこうDJ って人の曲を次から次にかけてるだけじゃないですか、言ってみたら、だけどそれだからこそ何今かかってる曲より次の曲でもっと盛り上げるみたいな、でみんなを楽しませるみたいな、はいはいはい、それだけだと思ってて、なるほどね、なんかこう、もう本当スタンスとか、 なんかスタイルとかそういうのじゃなく、すごいシンプルなことだよね、今いる人たちをこの、うんうん、曲をかけて、はいはい、楽しませられるかどうかみたいな、なるほどね、なんか意外にやってるとこうテクニックとかさ、うん、割となんつうんだろう、そういう一番シンプルな部分を覗きがなんか忘れがちな部分あるから、うんうん、そこを見てるのがやっぱ一番いい、そうそうそう、楽しませるためにはテクニックが必要な場面もあるだろうし、うん、もちろんね、そうだよね、曲の例えばこう掘るのが必要な時もあるだろうし、はいはい、まあそれの総じた部分の、でも一番はこうやっぱこう楽しみに音楽を聴くのを楽しみにみんな来てくれて、エントランスとかお金とかお酒高いのを買って遊んでる人たちに後悔させないような、来てよかったみたいな、それだけみたいな、なるほど、でも一番むずいみたいな、はいはいはい、いやそれでも超俺もちょっと今刺激になった、その言葉一番むずい、一番むずいけど、うん、それ以外に結構自分のなんかすげえ盛り上がってても自分のあれがなみたいななったりもするじゃん、もうでもジャストそれはやっぱ一番大事なことだよね、うん、いやなるほどね、でも文語からは結構そのバイブさ確かに感じてる、まあ、うんね、出てると思うあんまりでも普段はレコードメインではない、普段は最近はそうですね、うん、データが多くなってデータが多い、まあなんかこう俊敏性、なんで、うん、俊敏性じゃないけど、はいはいはい、気になっ、え、柔軟性もそうだし、でもこう、うんうん、気になった曲すぐ、はいはい、ピッて弾けて次の日にはかけれる状態になるとか、確かにスピード感、そういうスピード感とか、なるほどね、こうやっぱデジタルの、はいはいはい、強み、まあ DJ してる時のスピード感もそうだし、うん、そうだね、間違いない、まあ、じゃあその中で今もレコードを買ってたりするわけだよね、レコード買ってるですね、そのレコードで買うみたいな文語の中でこう基準とかあるの、これはレコードでも本当好み、まあ好みなんかこうその日のレコヤ、あレコヤ行こうかなって思う、なるほどね、まずマインドと、あじゃあ割と現場でディグって、あこれは買っとこうかなっていうマインドとか、あ意外だったかもしんない、そうですね、あのオンラインで買う時も、うんうん、あなんか買うかこれとか、あ買っとくかみたいな、うん、あ結構ノリで買って、ノリで、で集まった内容が、うん、今日の、ね、なるほど最高でした、ありがとう、ノリス、いやでまあちょっと古着屋っぽい話しとこうかなと思うんだけど、はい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 、結構文語俺服こなしてんなと思うんすよ、いやいやいや、なんかそのこなせてる、いや僕は基本的に、うん、なんかこだわりとかあったりする、こだわりというかまあ、うん、結果的に今そうなってるんですけど、うんうんうん、友達の、うん、友達が作ったものとか、はいはいはい、もしくはもらったものとかがほとんどで、うんうんうん、なるほどなるほど、そう、まあ、作ってる人がね、そうパンツとかは、うん、まあなんかこう割とレギュラーなものを自分でベーシックスタンダードなベーシックなものを買って、なるほどなるほど、 T シャツとかパーカーとかは、うんうん、もう友達が作った、大体友達が作ったとか、あなるほどね、で一番いいよね、でもなんかそれだけじゃないこだわり、なんかサイズ感とかすごくいいなって思うね俺、なんか意外にナチュラルかもしれないけどね、
あんま詳しいことは分かんなくてだけどその鏡見た時に、うんうん、なんか気持ちいいなっぽいなかどうかみたいな。あ、いいね、最高っすね。ちょっと違うかなっていう。いやでもなんか洋服の話もできてよかった、ね、着ないっていう。だから鏡を見てまあ自分が満足してればそれがこだわりみたいな。であんまりこうなんだろう服で主張しすぎない方が好きで、うん、なるほどなるほどなるほど、確かに。でもそうだよ、ね、自分はなんだろうな、かけた音で音楽とか、うん、そっちの方でこうニュートラル、そっちの方でこう、うんうんうん、みんなにこう表現したい部分はあると思うから、うんはいはいはい、服とかは割となるべくニュートラル。でもなんかそのニュートラルを意識してるからこそなんか自然とサイズ感とか、うんうん、シルエットとかはあの自分のスタイルが出てきてるのかもしれないなと思いましたね、うんうん、今聞いてて。だと嬉しいんですがいやいやだと思います。じゃあ最後になんか今後の展望とかなんか野望夢みたいななんかバチッと聞いてみたいですね。いやもう今後の展望は結構こうシンプルで今、うん、みんなでやってることとか、うんうんうんね、みんなで遊んでるこのカルチャーとか、うんうんうん、すごいこうそこにもっとこう、うんうん、なんだろう、みんなでもっとシェアしたいというか。なるほどね。まあ、単純になんかこう有名になりたいとかこうそういうのじゃなくて、はいはいはい、もっとみんなで今だね、だからすげえ、だからっていう今 を向上させていくじゃないけど、そう常にそうこれをだからタイムリーってことですよね。タイムリー、ね、今日いろいろタイムリーありましたけどタイムリーいろいろあったけど本当にでもありがとう出てくれてすごい良かったです。こちらこそです。これからもなんか一緒に遊んでください。いやお願いします。じゃああの I&I 的に紹介したい DJ 文吾でした。ありがとう。ありがとうございました。第2回目終了ですね。お疲れ様でした。ありがとう。終了です。そうくん、あちょっとゲスト、え俺紹介入れる。いや大丈夫です。はい、あの未来のこととかあの真剣に考えてみたんだけどあの今しか覚えてないみたいな、てか今すらも覚えてるのか覚えてないのか境目がわからな い, はい、はい、瞬間がいくつもあるから、うんうん、あの先のことをよく考えてて今生きる、うん、っていうかなんかなんて言うんだろうね、うん、まあこれは結構これ非常にタイムリーだよ。ありがとうございました。ありがとうございました。第2回目終了です。3回目もよろしくお願いします。よっ。